埃りまみれの泣き顔向かいのあの子は今では見違えるほどに綺麗になった帰り道に見つけた雨に濡れた竹馬この手で掴んでも自由に歩けそうもない雨のノスタルジー時の流れの中に置き去りにしてきた心大地に染み込んでゆけなんてノスタルジア忘れ去られていた遠い日の幼い笑顔優しく染み込んでゆけやつあるじゃないですか。あれをね、貼ってたんですよ。で、貼っててトイレ行った時にね、ちょっとあんまりこう調子いいんじゃない話で申し訳ないんですけど、ちょっと大きい方を催したもんですから、
まあ、こう言ったわけですよ。で、自分の体感的にはまだ出てないはずなのにポチャンって音がしたんですね。で、T シャツに貼ってた北海道が下に落っこっちゃったんですよ。で、えっと思ってパッと振り返ったら、この貼るタイプのね、北海道がこう沈んでいくんですね。で、本当は黙ってそのまま流しちゃおうかと思ったんですけど、もしね、自分がここで詰まらせちゃったら申し訳ないから、僕は幸いまだ出てませんでしたので本当ですよ、さくらさん。あの後でね、あの何ですか、お物入れね、見てもらうと、あの北海道ちゃんと証拠品ありますから、ね、僕ちゃんと手突っ込んで取りました、それで。もうすごい勇気いりましたね、パッと掴んで。で、もうしょうがないですからね、それ2つに折ってそのお物入れの中に入れて、で、まあ、あとはちょっとあの所要が満たしてね、何食わぬ顔で出てきたっていう。だからこれは絶対さくらさんには内緒ですからねそれではあの次の曲なんですけども、笑ってしまうのかけらを拾い、命のジグソー描いてみよう、憂いに寄り添えば少しは優しくなれるのかな、明日のことは誰にだから、明日を描いたピースを探してみようか、夢のかけらは嵐の音に散らばってる、大切に手のひらに乗せて、ありがとうとつぶやいてみる、少しは笑顔になれるかな、明日のことは誰にも読めない、かけたピースが何かもわからない、命のジグソー夢の呼吸を、涙も出ない夜はただ歌いたい。埼玉スーパーアリーナって新都心駅ご存知ですか？ノリが悪いですねそこはお付き合いっていうのがやっぱあるじゃないですか。いろんな家でいいんですよ。何言ってんだこいつっていう顔でもいいんです。もう一回だけやらせてくださいね。あの新都心駅にあの埼玉スーパーアリーナっていうのがあるんですよ。そんなに驚かれても何か照れちゃいますね。でもう一人聞いたところに大宮駅ってのがあるんですけど、そこを降りるとね、あのすごくこじんまりと可愛らしいスパークリングハーツっていうライブハウスがありましたね。そこに出るんですけどね、スーパーごめんなさい、ね、今前振りがね長くて本当にわざとらしいというかね、なんていうか、次の曲をね聞きたいと思います。振り返ってもね、どうしようもないことをいつまでも考えても仕方がないなって思いつつ振り返ってしまうことがあります。そんな歌です。振り返れば心が痛いと泣いた日もあがったね、頑張っても時の流れはもう戻らないから、もしもあの時なんて考えるのはよそ、風の香りは暖かいもの、風の手のひらは柔らかいもの、それは君の心が微笑んでいるから、ほらやっぱり君は笑顔が似合う、
ありがとうございました。ちょっとあれなんですけどもね、人生っていうのはね、分岐点の連続だと思うんですよ。各分岐点がねたくさんあって、でそこでいろんな無数の選択があると思うんですよね。選択、先月ね、もう僕言いませんこと今日はね、いつもここでねこういうボケするんですよ。選択って言ってもね、アタックとかザブとかじゃないですよって言ったんです、先月ここで。そしたら、今ザブってありませんよって言われたんですよ。今何使ってるんですかってお客さんと会話して、そしたら、まあ、私はトップとかね、それから私は正規で買ってからわからないって方もいましたけどね、そういう、自分が自分に生まれたってすごい奇跡なんですよね、そういう歌なんです。後悔しても、あの時すればよかったって思ってもね、ここに無数に存在する、生涯見ることのないもう一つ、もう二つ、たくさんの自分の別の人生、それを思い描くとね、ちょっと自分の人生こんなんじゃなかったと思う瞬間もあるかもしれないけれども、大事にしたいですよね、そういうあなたへって歌です。はい、もしもあの道を選んでいたらと、時の流れが心揺らす時もある、遥か遠く優しいその笑顔を、今でも輝いているから、ねえあなたが寄り添った足元の幸せも悲しみもいつも支えてくれていたはずだよね。手のひらをそっと開いてごらん、あなたの命が笑っているから、あなたがあなたに生まれた奇跡を今感じてほしい。笑い声も泣き顔もあなたの優しさの輝き、あなたがあなたに生まれた奇跡を大切にしてほしい。笑い声も泣き顔もあなたが生まれた輝きだから、ありがとうございました。